皆さんこんにちは、シャルムです。私先日4月19日20日と、博多に旅行に行かせていただきました。私を温かく送り出してくれた視聴者様、本当にありがとうございます。そしてね、今回、私と一緒に博多に旅行に行ってくれたワイコさん、サーちゃん、そして、博多で合流した SK ちゃん、本当にお世話になりました。ありがとうございます。楽しい思い出ができました。博多なんですけれどね、本当博多気に入ったわ。私気に入りました、博多素敵な街。うん、はい。それでね、4月19日なんですけれどね、私朝ね5時半に起きたんですね。で、朝5時半に起きて、いつも通り神社にお参りに来ました。で、神社で、旅の祈願をしました。博多の旅行を楽しめますように、そして無事に帰ってこれますようにということを神社でお祈りさせていただきました。はい。それでね、もうすぐ支度して家出てっていう感じなんですけれどもね、友達とはね10時に博多駅の筑紫口っていうんですかね、筑紫口で待ち合わせをしましょうっていうことだったんですけれどもね、私ね気分がね気がせいていてね、9時4分に博多に行ってしまったんですよね。9時4分に博多に着きました。で、まあショート動画も撮りたいなっていうのがあって、ちょっとフライングもフライングなんですけれどね、早めに博多に行きました。はい。で、まあ博多でね、私ショート動画何本か撮らせていただいたんですけれども、たくさんの方に見ていただけてとっても嬉しかったです。なんかねライブみたいだっていう風におっしゃってくださってる方もいてね、少しでも臨場感があればいいかなっていう風に思って、博多でのショート動画配信させていただきました。見てくださった方ありがとうございます。はい。それでね、博多ついて、博多駅ってね、お土産物屋さんが当然たくさんあるんですけれどもね、視聴者様からね、糸キングっていうどら焼きみたいなお菓子が美味しいよっていう風に教えていただいてたんですね。で、糸キングのね、直営店に行ってみたんですよ。博多駅の構内にあったので。はい。で、見たら、糸キングね、1個ね、570円とか580円するんですよね。それ見た時にね、無理っていうふうに思って、いや、これ500、ね、600円近くするわけじゃないですか、どら焼き1個が。いや、これ買えないでしょうって思って、せっかく進めていただいたんですけれどね、申し訳ないんですけど、糸キングは私には買いませんでした。ごめんなさい、紹介してくださった方。いや、ちょっとね、600円近くは、どら焼きにお金は出せないっていうふうに思ったんでね、ほんとごめんなさいね。はい。で、あと、お土産なんですけれども、めんべいとね、通りもん買いました。めんべいはね、これ、博多阪急限定のこの箱に入った麺米なんですけれども、お味がいろいろあったんですけれども、一番人気がトマトバジルですっていう風に店員さんがおっしゃったので、いや、それなら買うでしょうって思って、この麺米を買ったんですよ。で、昨日私実家に帰りましてね、うちの父と母に麺米と通りもんをね、プレゼントしたんですよ。そうしましたらね、うちの父と母ね、麺米は食べたんですけれども、いや、これ辛い、食べれないっていうふうに言ってね、麺米ね、1枚しか食べてくれなかったんですよ。うん、いや、これ辛いからって言って、うちの父と母はね、ちょっと辛いものが苦手なんですよね。だからね、いや、これもう、あなた食べなさいっていうふうに言われてね、食べてもらえなかったんですよ。残念ながら麺米はね、うちの父と母の口には合わなかったようです。で、私も食べたんですけれど、いや、私は美味しかったですよ、とっても。うん、この麺米ね、ほんとね、お酒のおつまみにもなるようなね、濃厚というか美味しいお味なんですけれどね、うちの父と母には残念ながら口には合いませんでした。うん、はい。でもね、通りもんなんですけれどね、通りもん買ったんですけどね、6個入りで720円するんですよね。いや、6個で720円、通りもん高いなーっていうふうに思ったんですけれども、まあ、それも買いました。それで買って、うちの父と母に渡したら、
で、私もちょっと食べてみたんですよ。そうしましたらね、とっても濃厚なお饅頭でね、美味しかったですよ、通りも。うん。あ、だから値段がするのかなっていうふうに思ったんですけれども。はい、昨日ね、父と母にお土産渡しました。うん。それで19日なんですけれどね、ゲリラライブをやらせていただきました。19日金曜日でね、本来であれば私毎週金曜日に夜7時から9時までライブ配信をさせていただいているんですけれども、その日はね、やっぱり旅行がね、博多旅行ですから、ちょっとライブは無理だなっていうふうに思ったんで、金曜日のね、ライブ、19日のライブはお休みさせていただきますっていうふうに言ったんですけれども、私のお友達のね、ワイコさん、サーちゃんから、いや、30分でも頑張ってやりなさいよっていうふうに言われましてね。で、夕方の4時まで観光して、4時にホテルにチェックインしたんですよ。で、ホテルに4時にチェックインして2時間ぐらい休憩を取ったんですけれど、いや、もう休憩してる間にね、私ね、どーっと疲れが出て、いや、もうライブ絶対30分でも無理っていうふうに思ったんですけれども、ちょっとね、休憩をして、夕方6時からね、みんなで焼き鳥屋さん行って焼き鳥食べたんですけれども、そうやって焼き鳥食べてるうちにね、元気になってきて、体調も、疲れも取れて、体調も回復しましたので、あの日は夜の8時半から9時まで30分間だけね、ゲリラライブをやらせていただいたんですよ。はい。でね、正直ね、集まらないだろうと思ったんですよ。視聴者様。うん。ゲリラライブやりますっていう風に告知したのも、8時20分とか10分ぐらい前から告知したんですよね。いや、だから、いや、今回は2桁ぐらいしか見てくれる人はいないだろうなっていう風に思ってたんですけれども、蓋を開けてみましたね。最高で144名様、リアルタイムでご視聴いただきました。もう本当嬉しかったです。ありがとうございます。ね、ゲリラライブ初めてだったんですけれどね、やらせていただいて本当に良かったです。視聴者様もね、喜んでくださったみたいで、はい、私もね、ゲリラライブやって良かったなっていうふうに思っております。で、まあ、博多のね、お話なんですけれども、動画をね、いろいろ撮りましたので、博多での詳しいお話はね、これからまた動画配信の中で、こういうエピソードがあったっていうことをお話できたらなっていうふうに思っております。これからね、私一生懸命動画編集やりますのでね、博多の旅、ご視聴いただけると嬉しいです。はい、それでね、ライブ配信といえ、明日なんですけど、明日、4月23日火曜日は、申し訳ないんですけど、ちょっと用事がありますので、動画配信をお休みさせていただきます。で、次の日、4月の24日ですね、4月の24日水曜日なんですけれども、前々から、お話しさせていただいておりますように、4月24日は私の動画解説、チャンネル解説3周年の記念日です。はい、なのでね、ライブ配信をやらせていただきます。夜7時から9時まで、ライブ配信ね、4月24日、水曜日、夜7時から9時までライブ配信をやらせていただきますので、お時間のあります方、ぜひぜひご参加ください。よろしくお願いします。はい、もうさ、記念すべき3周年ですからね。皆さんにね、ちょっと祝っていただきたいなっていうふうな思いがあります。はい、それでね、ワイコさんとサーちゃんからね、ご提案いただいてね、新企画をスタートさせていただこうと思います。新企画って言ってもそんな大げさなものじゃないんですよ。私ね、毎日ね、朝8時にね、スーパーに行ってるんですよ。で、そこのスーパーがね、朝8時になるとね、
40% オフのね、値引きのシールを貼るんですよ、惣菜とかに。はい。なのでね、本日の見切り品っていうのをね、動画配信させていただこうかなっていうふうに思いました。それ、さーちゃんとワイコさんの提案なんですけれどね、私毎日スーパーに行くんですね、見切り品を求めて、見切り品とか特売品求めて。はい。なのでね、本日の見切り品っていうのをね、短いね、3分から5分ぐらいの動画になると思うんですけれども、それをね、スーパーにいた時は毎日配信させていただこうかなっていうふうに思っております。はい。もちろんね、それ以外、スーパーの見切り品の動画以外にも、通常の動画を出そうというふうに思っておりますので、まあ、1日ね、2本、体重計のショート動画も入れた1日3本ぐらい動画配信できるんじゃないかなっていうふうに思っておりますので、皆様ね、よかったら、つまらないなんて思わないで、よかったらご覧いただけると嬉しいです。はい、というわけで、今日もご視聴いただきまして、ありがとうございました。気に入っていただけた方は、チャンネル登録とグッドボタン、よろしくお願いいたします。それでは、また4月24日水曜日、ライブ配信でお会いしましょう。シャルムでした。